自動航行に切り替えます。戦闘機発艦。All stations, concentrate fire on the target. 目標座標に到達。手動航行に切り替えます。自動航行に切り替えます。敵軍が優勢になりました。に切り替えます。
に切り替えます。手動航行に切り替えます。戦闘機発艦。 Do not let the enemy take the area. 戦闘終了まで残り5分です。敵軍が優勢になりました。左舷に魚雷確認。主機損傷。航行不能。敵戦艦の撃沈を確認。自動航行に切り替えます。対応完了しました。
艦を撃沈。手動航行に切り替えます。